あ、どうも。今日ちょっとね、これを動画にするかどうか、結構迷ったんですけど、ちょっとこれはね、ほっとけないなと思って、先日、ね、もみこみ TV さんの件でも、お前関係ねえだろって、お前何も関係ねえじゃねえかって、横やり入れてくんじゃねえよって、横からぐずぐず言ってくんじゃねえよつって、ね、かなりの人から、結構叩かれた、自分も叩かれましたよ。はい、ただほっとけないんで、さすがに自分もで本当に全く関係ない人に自分絡んでいくつもりないですよ、ね、でもみこみさんの動画でも結構ね、再生回数目当てネタにしてるんじゃないかっつってね、そういう急所をついてくるような、そういうような声もいただいたりしてて、自分の動画のチャンネルのネタがねえもんだからね、人のチャンネルぐずぐず言ってネタにしようとしてんじゃないか、面白おかしくネタにしてんじゃないかって、そういうような急所ついてくる方もいたんですけど、日村壮太さんの件なんですけど、ちょっとね、今回これはね、シャレになんないような状況になってて、この件なんですよ。妄想がひどい冬の岸釣り、琵琶湖西岸で、日村壮太さんといえば、まあ、ご存知ない方もおられると思うんですが、私のねライブにしょっちゅう来てくださって、すごく応援してくださるんで、僕は本当に純粋にありがとうございますっていう気持ちだけなんですけど、まあ普段ね、僕にそうやって応援コメントいただけるから無理やり擁護するわけじゃなくて、普通に客観的にね、分析したところ、見てください、これ5バット23、5グッド23バットということで、結構これね、もうね、いじめになってんすよね。動画見て悪いところが何もないと。まあ、これね、K のフィッシングチャンネルさんのパクリじゃないかみたいな、そういう思いで叩いてるのかな。この氷室くんみたいな形で、このアニメのね、こういう形で出てきて、ここはどこ？釣り場だよって普通に釣りして、それはでかい魚は取れない、取れなかったよ、今回。でも、それと叩くっていうのはまた違うんじゃないかなって。で、下手すりゃ、叩いてる人が2人だけかもしれない。で、その数少ない人がね、まあ、インターネットでよくあるんだけど、すごい誹謗中傷。僕も殺害予告受けてます、実際。リアルタイムで。殺害予告受けたり、いろんなね、硫酸ばらまいてやるとか、なんかわけわかんない、本当に、理解不能な絡まれ方して、何が起きたんだみたいな、で思うんだけど、結構ね、2人ぐらいで、やってる可能性ありますね、これね。だから、これって結構僕ね、長期的に見ていじめにつながると思うんですよ。その、日村壮太さんですね、そんなに今2000人で、まあそんなに有名じゃないけども、バス釣り動画もね、何年にもわたって、一生懸命普通に自分の趣味で、動画作っておられて、叩くところが何もないんですけど、なんか、こいつ叩いてもいいんじゃねみたいな。で、世の中って今日本ってそうなのかって。こいつは叩いてもいいんじゃねって言うだけで、バットボタンを押してる可能性があるんですよね。面白おかしく。自分が楽しいからっつって。下手すりゃその二人ぐらいの方がアカウント、複数アカウント取って、バットボタンをね、大量に押して、その精神的にね、ダメージ与えたいみたいな。で、俺はね、もういい加減にそういうことはやめたらどうだっていうことは、常々言ってきてて。昔中学生がさ、ね、お父さんにカルカッタコンクエスト買ってもらって、で、それでやったーっつってさ、中学校2年生の男の子がさ、カルカッタコンクエスト買いましたっつって、これすごくいいリールで、嬉しいなーなんて言ったら、バットボタンが100ぐらいついてて、グッとほとんどなくて。で、動画で悪いところも ほとんどなくて、ただお父さんに買ってもらっただけなんだよね。で、それをなんか、嫉妬して、中学生のくせにカルカッタ持ってる、ムカつくみたいなんで、バットを押すっていうのは、ちょっと品がねえじゃねえかっつって。下世話じゃねえかっつって。いう思いがあるんですよね。で、今回のね、なんていうのかな。僕のチャンネルの中で、日村壮太さんもちょっとトラブルに巻き込んでしまって、本当にここで謝罪軽くするんですけど、まあ、ちょっとオレンジパピオンさんと、まあ、オレンジパピオンさんって言ったら、僕すごく応援してくださってる方で、すごいいつもね、応援メッセージいただいて、もうありがとうって気持ちしかないんですけど、やっぱりその、ライブとかでも長時間配信にわたることがあって、5時間、6時間やることもあるし、生ライブで。で、まあ、コメント欄で、やり合ううちに、その、日村壮太さんとちょっと軽いトラブルを以前起こしたことがあって、まあ、ね、オレンジパピオンさんがちょっと頭に血が上ったら何やるかわかんないような人なんで、
まあ、俺はやめ、そういう暴力とか、ね、実際リアルで、それ犯罪ですから、いうことはやっちゃダメだよって、パピヨンさんには散々言ってるんですけど、やっぱりそのコメント欄で、その氷室とソータさんの荒探しをちょっとしてしまって、うん、なんか、叩かれる理由がわかるとか、で、サムネ詐欺だった、なんか腹が立った、みたいなコメントしてしまって、で、そんな中で氷室ソータさんもやっぱ感情になりますよね。やっぱりこんだけの動画作るのにすごい労力がかかってるわけだし、それに対してね、その喧嘩売られるみたいな形でコメントね、リアルタイムでやられたら、やっぱり人間って感情で生きてますから。で、そこで氷室ソータさんもやっぱ噛みつくわけじゃないですか。で、そこでやっぱり争いが生まれて。で、俺はそんな、なんだろう、俺のライブ配信で争いとかやめてほしいんだよね、はっきり言うけど。仲良くやってほしいし、まあ、僕らなんか座右の銘が生きてるだけで丸儲けなんで、もう人と争ってるのって結構気分悪いし、後味悪いし、時間の無駄になるんですよね。本当に。本当に生きてるだけで丸儲け。で、いうことで、ゆるっとやってて。で、まあ、一旦そのね、パピヨンさんも自分がまあまあ争いとか、もうやめようよっつって、無駄じゃねえっつって。で、パピヨンさんも結構さ、話せばわかる人だから、それはね、見た目も怖いし、顔も怖いし、ね、ちょっとおっかない人だけど、パピヨンさんはね。だけど、やっぱ話して、やっぱお互いが折り合いついてさ、で、氷室さんとのトラブルが、まあ、一回丸く収まったわけよ。で、よかったな、なんて思ったらさ。で、またこの間先日ライブしたら、また、今度はですよ、その、オレンジパピヨンさんの、そういう、なんていうのかな、まあ、喧嘩っ早い人だから、それに対して、今度、コリンコリンコーちゃんっていう方が、結構このコリンコリンコーちゃんって方も結構暴力的な人なんだけど、その人が、まあ、なんていうのかな、コメント欄で些細なさ、パピヨンペロペロみたいなさ、パピヨンさんをちょっと、誹謗中傷するようなことをちょっと多分お酒でも飲んでたのかな、お酒でも飲んでちょっとエキサイトしてて、パピヨンペロペロみたいな、やっぱ煽っていくみたいな、形で、またそこで一つ、まあ、視聴者さん同士のトラブルになってしまって、で、自分は、パピヨンさんとも連絡先知ってるし、コリンコリン紅茶さんの連絡先も知ってるから、まあ、本当にそういうくだらない争いやめないっつって。うん。で、しかも俺のライブ中にそういう喧嘩になってさ、で、どうだこうだってぐずぐずするからさ。まあ、それはちょっともうやめないかって時間の無駄になるし。で、結局、なんか喧嘩の理由も本当になんか発言がムカついたとか、なんかお前でしゃばるんじゃねえよとか、なんかそういう些細なことで争い合ってて、で、もう僕からね、だからそういう争いを、なんていうのかな、氷室ソータさんのチャンネルに持ってってさ、で、バッドボタンを押して笑い物にするみたいな。うん、で、氷室ソータさんも一生懸命動画作られて真面目な方だからさ、氷室ソータさんは。だから、その真面目な方を、やっぱり、僕なんかいいんですよ、どんどん叩いてくれて。で、今回の動画のどんどんバッドボタン押してもらっていいし、うん。で、もみこみ TV さんのチャンネルだって、ね、バッドボタン大量に押されて。じゃあ、だったらそんなんすんじゃなくて、俺のチャンネル来て、俺のチャンネルのバッド押せよって。うん。だから、自分の、俺を叩いてくれたらいいじゃん、それで。それで、話がまとまるなら。うん。ということで、まあ、自分からお願いなんですけど、その氷室ソータさんを叩くのはやめてください。うん。それは言っときます。やっぱり僕もやっぱり常日頃からね、氷室ソータさんから、ライブとかやるとよくコメントいただいて、魚人さん頑張ってくださいねって言って、もう魚さんに生まれ変わるけど、魚さん頑張ってくださいねって、まあ、結構な割合で言ってくださってるから、まあ、これは一言じゃねえなと思って、ちょっと今回の氷室ソータさんの件はね、まあ、ほっといたら、氷室さんが、ね、真面目な方って結構そういう些細なバッドボタンに気づいたりするし、ね、それで、悩まなくていいよって、うん、俺がいくら言ったってさ、やっぱりこうやってゴーグッドで23人バッドみたいな形になるとさ、しかも悪意がある動画でもないし、うん、氷室くんここはどこって、あなたは誰つって、今どこにいるのって、聞いてくださってるわけでさ、うん、そんなものをやっぱり叩いていくっていう人がやっぱり日本にいるってことで、本当に理解に苦しむし、で、まあ、コリンコリンコーちゃんさんと、オレンジパピヨンさんと、この氷室さんの3人で、まあ、そういうちょっとしたトラブル、いざこざがあって、まだ話がついてないんでね、俺も安易に人のトラブルを、なんかね、動画にして、どうのこうのつって、お前ネタがねえから適当なこと言って、お前再生回数稼ごうと思ってんじゃねえか、みたいなね、うん、ネタがねえから適当に、作り話してんじゃねえか、つって、そういう急所をついてくることはやめてください。はい。ということでね、今回の氷室ソータさんの件、ほっとけなかったんで、ちょっと動画にしました。本当に、なんだろう、気分が悪いとか、例えば、ルールをね、破ってるとか、法律破ってるとか、
いうことだったらバットボタンを押してふざけるなって叩いてもいいと思うんだけど、なんかその叩くのが楽しみになってるような人たちが今日本社会ですごくいるんじゃないかなと思って、でコリンコリンコーちゃんもさ、オレンジパピオンも悪いやつじゃないんだよ、でそうやってまあ、ちょっとなんていうのかな、腹が立ってその暴力を振るってしまうとかさ、その抑えが効かないみたいな、そこはちょっと俺直してほしいんだけど、だから結局何が何が言いたかったっていうと、まあそういうこと、まあ仲良くやっていこうよっていうか、人と争ってるエネルギーあるんだったらね、そのエネルギーを自分の仕事にぶつけるなりさ、自分の趣味にぶつけるなりさ、その怒りのエネルギーみたいなものはもっとこう建設的な前向きな方に頑張った方がいいんじゃないかなつって、まあ今回日村壮太さんがねすごい叩かれてたんで、これはちょっとほっとけなかったんで動画作りました。それじゃあ。